癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。やるじゃねえか。お兄ちゃん、しっかりして。ああ、ソニアか。今そこから助けるから。お前たちにお兄ちゃんを傷つけさせるもんか。ソニア。大地の牙よ、食らい尽くせ。大きな渦よ、巻き起これ。火球よ、焼き尽くせ。
者の剣となれ。かの者に使おう。かの者の傷を癒したまえ。また強くなったぞ。かの者の傷を癒したまえ。また剣の腕が上がったわ。人間め、覚えてろ。ソリア、待ってくれ。話を聞いてくれ。言っちゃったね、ソニア。やっと魔族を倒したか。陛下。レオン。陛下。レオン。エグベルト。これからどうするつもりだ？帝国を巨大なカリスマで支えていたベルンハルトが死んだ今、帝国内に不協和音が出てくるのは時間の問題だぞ。確かに、陛下があってこそ、この帝国の秩序は保たれていた。陛下亡き今、おそらく多くの者たちが動き始めるであろう。そこで提案がある。一時休戦を申し入れたいのだ。我々は陛下の築き上げたこの国を滅ぼさぬために、内部の引き締めを行わねばならぬのでな。俺は休戦を受け入れてもいいと思っているが、みんなの意見も聞かせてほしい。戦いが終わるなら、いいんじゃないの？何言ってんのよ。休戦よ。一時的に戦いをやめるだけで、戦争が終わるわけじゃないの。わかってない、それくらい。勝負という観点から述べさせてもらうと、帝国内が混乱している今が勝機と言えるでしょう。だが、それは帝国に勝つためなら。はい。ですが、我々は勝ち負けでなく、理解による平和のために行動しています。つまり、休戦を受け入れた方がいいってことでしょ？だったら最初からそう言えよ。お前の悪い癖だぜ。そのもったいぶった言い方は。こういうのは、もっと単純に言っちまった方がいいんだよ。休戦賛成ってな。みんなの意見も同じようだな。今は帝国内の混乱を抑えてもらい、その上でもう一度交渉に当たる。休戦を受け入れよう。もしよければ、混乱の平定にも力を貸してもいいが。それは無用だ。なぜだ、エグベルト。この帝国内には、光の末裔に敵意を持つ勢力が多数いる。帝国内の反乱分子を抑えるために、陛下が存命ならば、陛下のカリスマと威厳で抑えつけられただろうがな。すまぬが、帝国領内から早め。ねえ、エルウィン。これからどうするの？今の帝国は混乱を収めることに必死だ。しばらく時間がかかるだろう。その間に俺たちは魔族を倒そうと思う。ボーゼルはアルハザードを持っている。今のうちに奴を倒さなければ。そうですな。ってことは、ベルゼリアへ向かうってことだな。ベルゼリア？ああ。
昔、ジェシカ様に聞いたことがあるんだが、ベルゼリアに魔族の本拠地があるらしい。なら、話は決まったわね。よしベルゼリアへ行くぞ。私の力な